フィギエモンです。今日は羽生結弦選手から学ぶ限界突破の方法というテーマでお話ししていきたいと思います。なんでこのお話をしようかなと思ったかっていうと、羽生選手って本当に逆境に強いですよね。様々な困難、怪我とか震災とかスケートリンクがなくなったりとか、そういう困難にあってそれを突破してきた選手だって思うんですよね。で、私たちも生きている中で限界を感じることって知らず知らずのうちにあると思うんですよ。で、これを突破する方法っていうのを羽生選手から学べるんじゃないかなと思ってこのお話をしようと思いました。まず最初に、なんで日本の選手はトリプルアクセルが飛べる選手が多いと思いますか？なんでロシアの女子選手は4回転ジャンプが飛べる選手がたくさん出てきたって思いますか？それは身近にトリプルアクセルや4回転ジャンプができるお手本の選手がいるからなんですよね。今でこそこの事実にみんな気づいてきてはいますけれども、ほんの数年前までは気づかれることがほとんどなかったように思います。そのことにいち早く気づいていたのが羽生結弦選手だと私は考えてます。羽生選手は有望選手が集められる野辺山合宿で浅田真央さんのトリプルアクセルを参考にして飛べるようになったとお話ししていました。4回転ジャンプが失敗しなくなったハビエル・フェルナンデスと同じチームメイトになることが新しいチームを選ぶときに大きな基準となったとおっしゃっていた羽生選手。羽生選手は分かってたんです。できないことをできるようにすることは実際にお手本を身近に置くことだと。10代の若い年齢の時からこの事実に無意識にでも気づいてたっていうところが本当にすごいなと思います。私は全然気づきませんでした。そして羽生選手は自身のスケート人生によってそのことが事実だと私たちに証明してくれたように思います。私たちは何かをやりたいって思った時、そんなことできないよってよく思ってしまいますよね。誰かが何かちょっと大きいことをやりたいって言った時に、そんなことできるわけないよって言ったりしますよね。それは、よくある人間の思考なんですよね。なんでこんなこと言うかっていうと、人間は自分の過去の経験から未来のことを判断するようにできているからなんです。だからしょうがないっていうことも言えるとは思います。そう、当たり前なんですよ。だからここで一度思い出してほしいんです。羽生選手は自らの身をできないことができる人の近くに置いたっていうこと。それを若干25歳で恐ろしいほどの偉業を成し遂げているんですよね。日本人最年少で国民栄誉賞を受賞した人物、それが羽生結弦選手です。私たちだって羽生選手のようにできるはず。そんなこと言うなんておこがましいですかね。もちろん彼には類いまれな才能があったことは事実です。でもその才能を見事に開花させたのは自分自身の行動によってということを思い出してほしいんです。羽生選手だって普通の人間だし、尊敬すべき人ではあっても私たちと何ら変わることはないと思います。私たちだってできるはずです。同じようにできないことをできる人の近くに行ったり、その言動を見聞きすることだけでも違いは出てくるかもしれません。羽生選手と同じようにできないことをできる人の近くに行ったり、その言動を見聞きするだけで
違いは出てくるはずです。私たちの人生っていうのは一生勉強だっていう人もいますよね。私もそう思っています。言い換えると、人生は変化そのものなんだと思います。この変化の中には、新しいことを学んだり、チャレンジするっていうことが必ずやってきます。それが人生ですよね。羽生選手は、新しいことを学んだり、チャレンジしたり、ずっとしてますよね。だから限界を感じて、私たちがくじけそうになった時、羽生選手ができないことをできるようにしてきた方法をちょっとだけでも試してみたら、意外と限界が突破できてしまうっていうことがあるんじゃないかなと思いました。こんな世の中ですけれども、新しいことをやってみる、これが大事なんじゃないかなと思います。いかがだったでしょうか。羽生選手から学ぶこといっぱいあるので、まだまだ書きたいことあるんですけれども、またね、お話ししたいことがあったら動画アップしますので、よかったらチャンネル登録お願いします。あなたも限界突破やってみてください。ということで、最後にジャージ脱ぎをして終わりにしたいと思います。では、フィギエモンでした。さようなら。Came out as way too